え、待って、攻略本をさ、めくる音聞こえてる。パシャパシャ。おーい！あ。あ、オッケーオッケーオッケー、ドラドラドラ。よしよしよし、こっからよ。こっからスタートですから。集まる動物の森。まさに水を得た魚のように喋るじゃないですか、いきなり。さあ、おいくら万円？はい、どうも、なぎです。大森の高森です。はい、ということでね。今回は、あれ高森なんか、そんな奇抜な格好してどうしたの？いや、やっぱりさ、うん、素敵なね、やっぱり、なぎちゃんの島行くときは、勝負服で行こうかなって、押すな押すなおい！はい、というわけで今回は、まあ、釣り対決ということでね、はい、まあ今まで何度か高森ともやってきたと思うんですが、はい。今回は海 vs 川でね、釣り対決をしていきたいと思います。おー、いいですね。まあ結構ね、気になってる人もいると思うんですよ。あの、うん、海と川どっちが稼げるかみたいなね。はい、海でしょと思うじゃん。なになに、すごいな、誘導な感じがすごい来てるけど。まあ普通はね海だと思うじゃないですか、うん、まあ、なんだけど、あ、見てくださいよこのうちの島。すごいね、やっぱ公立島よね、なぎちゃんの島って。そう、うちの公立、そうそう、公立島なんでね、いろいろね、なんか便利な施設があるわけなんですが、はい、そのうちの一つがこの魚捕獲装置、まあ、捕獲施設みたいなのを作ったんですよ。魚がかわいそう。これうちの生けすなんで、まあ、なんでこれがあれば、まあ、川でも海に勝てるっていうことをね、まあ、皆さんにお伝えしていきたいというわけで、はい、まあ、今回ね高森と勝負をしていきたいと思います。ってことは何、誰が川と海行くの？もちろん俺が川で高森が海。マジか。うん、まあ、高森はねもちろん海の方が釣れるっつってたんで、さっき。あ、やべえ、乗せられてんな、まんまとね。やべえな。まあ、まあ、なんでね、まあ、この勝負は俺の勝ちということで。いや、早いよ、何にもしねえし。何もしねえし。ということで、ね、あんまりね、はい、冒頭が長くなっちゃってもあれなんで、早速ね、はい、勝負の方やっていきたいと思います。やっていきましょう。だ、とりあえずタイマー15分測ってくんで、うん、まあ、最終的にね、たぬき商店で売った合計金額が高い方が勝ちということで、ということで、ね、早速やっていきましょう。はい、じゃあとりあえず高森、ここスタートでいいの？ああ、そこそこ、じゃあ海行きます。 OK、 じゃあ15分各自釣ってくって形で、おい、行きます。よーい、スタートー。おい、まあ、この川捕獲施設はね、やること単純なんで、ひたすらドラゴ以外を逃がしまくって、ドラゴが来たら釣るっていう。なるほどね。結局ね、ドラゴが一番高いからね、魚の中で。まずは俺は開幕鈴木でした。あ、鈴木ね。鈴木とか釣ってるようじゃダメだよ。めっちゃ上から目線だな、なんか。あれだな、やっぱ違うわ、有識者は違いますね、やっぱり。まあ釣りマスターなんで、とりあえずこれ1匹目ドラゴかな、この大きさは。そんな釣れるの、ドラゴ？余裕よ。へえ。マジ作ってみ、一回。条例がないな。あ。まあ実質ブラックバスじゃねえや、実質ドラゴみたいなもんだな。もう言っちゃってっけどな。見なくてもわかるんだけど。実質ブラックバス、それもブラックバスなのでは。実質ドラドって言おうと思ったの間違えたわ、うん、今のところ何匹ですか？今のところ1匹ですね、ドラド1匹ですね。あら、なんかあなた何、どんだけライトあんのこれ。え、それちょっとあのあれだよ、固定化。ああ、なんかすごい光り輝いてるからさ、間違えた。背びれついてる魚発見しました。おいおいおい、やめろやめろ、そういうことやめろ。ワンチャン小判ザメとか、どうせ小判ザメ、どうせ小判ザメ。ちょ、なんかこれブラックバスくせんだよな、この大きさ。一応釣るけど、あ、うっし、あ、なんかでかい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 。おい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 、俺まだドラド一匹も釣ってないんだよ。あ、すげえ。え、これね、行っちゃっていいの？あ、いいよ全然。ノコギリザメ来た。あ、まあノコギリザメなら許す、まだ安い方。あ、安いんだ、ノコギリザメ8000ベルとかだったような気がするんだよな、俺の記憶だと。ドラド1匹釣ればもうそれで逆転だから。あれ、ドラド出るよな。不安になってきたんだけど、出なさすぎて。出ない設定にしてたらめっちゃ面白いし、この企画
潰れますけど大丈夫ですか。ちょっとこの時間帯、え、朝出るはずなんだけどな、どうだろう。え、合ってるよな。いや待って、攻略本をさめくる音聞こえてる。パシャパシャ。おーい、おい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 、またなんか釣ったのか。サメを釣り上げました。やばい、それはまずい。ちょっと待って、すげえサメ来た。サメ、ちょっと待って、あれドラド出るよな。うん、朝出るよな。朝出るはずなんだけどな。待って待って待って、もう5分経ってるのに未だにドラドが釣れてないな、はい、まずい。ね、そうこうしてるうちに皆さん5分が経ち、残り10分でございますよ。やばい、もう4匹捕まえてるのに全部ブラックバスなんだけど。いや、なんかまたブラックバスくせー。待って、こんなドラド出なかったっけ。アプデで調整された。いいよ、ドラドに嫌われてるって曲だしよ。待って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 、あまりにも釣れない。マジで、なんか俺釣りのセンスねえかもしんねえ。何、逃がしたの。毎回なんか逃がすんだよ、ね、今3連続ぐらい逃がしてる。いや、まだまだまだ、こっからこっから勝負よ。勝負はこっからよ。さあ、なんだ、おお、なんか綺麗な魚釣れたな。なんだこれ、ティラピア。ティラピアか。おい、ティラピア、それ川魚じゃねえか。あまあまあまあ、海の近く。おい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 。いやいや、いいじゃないですか。だって勝てるんでしょ、奥さん。お高いんでしょ、ドラド。高いんでしょ。煽ってきやがる。煽ってきやがる。やばいやばいやばい。ちょっと待って。こんなに手間取る予定は。やっぱね、ジャパネットなぎだからさ、お高いんでしょ。いや、お高いんですけど、それは釣れたらの話であって。待って、おかしいおかしい。こんなドラと釣れないことなかったよ、今まで。なぎっぴ。なんだよ。あの、2匹目のサメ来たわ。おいおいおい、それは運が良すぎだろ。それは聞いてない、それは聞いてない。運がいいんじゃなくて、これもう釣りセンス。もう負けを認めていただきたい。もう、いや、まだ半分、大丈夫、まだよ。まだ半分だ、あるから。こっからよ、これ、こっから。勝った、俺勝った場合どうする。じゃあ、もう。え、どうしたい。もう。釣りマスターの称号あげるわ。いらねえ。すげえいらねえ。ちょっと待って、待つんだ。大丈夫、本当に。だってもう、俺10匹目だよ。いや、俺ももう9匹釣ってるよ。マジマジマジ、全部ブラックバス。全部ブラックバス。やべえやついんじゃなく、ブラックバスですげえすげえ豪華してるやついるけど。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。あ、いや、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。あ、鈴木だ、鈴木だ。ちょっと待ってくれ、こんなはずでは。待って、マジで一匹も出ないんだけど。なんで前やった時こんな、え、朝だからかな、夜じゃないとダメとかあんのかな。この人、あ、またついに川から魚が出なくなった。ああ、嫌われてんだ。あ、来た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 、やっと来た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 。間違いない、これは絶対ドラゴン。逃がすなよ。来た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 。あれ、何、あ、オッケーオッケーオッケー、ドラゴンドラゴンドラゴン、よしよしよし、こっからよ、こっからスタートですから。集まる動物の森。まさに水を得た魚のように喋るじゃないですか。どうしました。もうリリース開始ですよ、集まり。何もう発売から3ヶ月経ってるんだけど。もうこっから、こっからですよ。今からエンジンかかっても遅いんじゃないかと。もうあと4分30秒よ。いや、余裕余裕余裕。ちょっとね、あのブラックバスを釣りすぎたから、こっからタイムロスを減らしていけばいける、いける。来いドラド、来い、頼む。あ、でけえこれ、なんだ、鈴木やないかい。おい、やばい、マジでいない。な、一匹も出なくなったんだけど、どういうこと。え、バグったバグった。いや、ちょっとこういう時は一旦加工に行くか。一旦加工に行ったら多分ドラゴンいるわ。はい、14匹目。あ、もう勝っちゃうな、これ。ああ、あれはまさか。嘘だろな、いちゃん。いやいやいや、俺もうちょっと、うわ、マジかよ。ドラゴンめっちゃ釣れんじゃん、すごいって。いや、前やった時はマジでもっと釣れたんだって。痛いの。まあ、やっぱ海がちょっとね、一見釣れそうに見えて、実は川の方がよく釣れるんだね。俺が釣り下手くそ、純粋に。よし、
じゃあ最後20秒ですけど、最後サメ釣って終わりにしましょうかね。いや、こっからまだ終わりじゃない勝負は、はいはい、OK2 匹目。あ、小判ザメだった、はい、いや、この10秒でまだある。はい、4つです。5、4、3、2、1、終了。はい、でちょっと結果発表いきましょう。まあまあ、ドラド2匹釣れてますからね。ブラックバス多すぎんだよな。まあ結果が楽しみですね。いや、もう分かりきってんだろ。大丈夫か。いや、ちょっと結果が楽しみですね。楽しみだね、本当に。じゃあ買い取りしちゃうよ、俺。オッケー、俺も買い取りするぜ。ちょっと河口近くの魚1匹いるかもしれないけど、まあまあまあ、それはいいでしょう。はい、さあ、おいくら万円。はあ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 、はい、終わりました。じゃあ同時に。あ、はい、終わりました。じゃあいきます、いくぞ、せーの、はい、33,400円。56,250円。はい、ということで、この勝負は高森の勝ちということで、皆さん高森のチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よろしくお願いします。皆さん、ぜひ高森のチャンネル、高森のチャンネルに来てください。清き、高評価、よろしくお願いします。よい、スタート。なんでだよ、始まんねえよ。おい、始まんねえから。ということでね、6月はやっぱ海の方が釣れるみたいです。はい、いや、これがね、もしかしたら夜とか、あの7月になったりしたらちょっと結果変わるかもしれないんで。あ、はい、じゃあ次回は夜編ということで。はい、ということでね、あの、この俺様のチャンネル、みんな登録よろしくな。なぎみたいな、歯医者のチャンネルは、一旦置いといてだな。待って待って待って、じゃあ締めろ、俺が言うから。あ、はい、わかりました。はい、ってことで、今日の動画はここら辺で終わります。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。